墓を壊さずに済んだんだよ。なんでお兄ちゃんは平気なの？僕は頭には自信がないけど、胃袋には自信があるんだ。はい、代わりにホットケーキを焼いたわよ。ママレーヌの方が良かったです。マレーヌでしょ。お兄ちゃん一人で6つも食べちゃったの。また買ってあげますよ。何してるのよ。一応賞味期限をチェックしないとね。昨日買ってきたばっかりですよ。よし、ワカメもタラちゃんも安心だから食べていいよ。まるで保健所みたいだね。我が家の食の安全は僕が守らないとね。カツオ君が賞味期限を気にしていたとはね。学校で習ったのか。これからは食中毒シーズンだからね。本日のメニューは全て賞味期限内ですからご安心ください。私も母さんも危ない食べ物は出したりしません。ママも心配してるです。ハモの餌までは責任持てないよ。カツオ兄ちゃん食べてみてください。冗談じゃないよ。美味しいお茶ね。玉露なんです。京都のお友達が送ってくれたんですよ。玉露ですか？玉露、とっても高いお茶なのよ。タラちゃんとイクラはマドレーヌもあるわよ。タイコさん、それ私と一緒に買ったマドレーヌじゃ。そうですけど、それならちょっと前に賞味期限が切れてるんじゃないかしら。